デビューをご覧の皆様、こんにちは、陣内翔です。デビューさんということで、前回ね、私デビュー15周年のね、お祝いページなんかを設けていただいたりしたんですけれども、デビューにちなんだことといえば、私なんと初めてバースデーイベントなるものをね、デビューさせていただきます。それが2024年の1月28日神田スクエアホールにて開催されるということでね、まだ今の段階ではどのようなイベントになるのかはね、ちょっともう妄想程度でムフムフしている程度でございますけれども、皆様と一緒にいい2024年の陣内スタートを切れればいいなと思っておりますので、そちらもぜひよろしくお願いします。ではありがとうございました。